今日は台風炸裂していて外に出れないので、高校生の時に使っていたジャージを使って、家で引きこもる用のコーデを組んでいきます。引きこもるので髪型はそのまま放置。トップスは部屋着化したユニクロの白 T シャツ。だいたい3回ぐらい着ると部屋着になります。多分これあるある。おやつは昨日ミスタードーナツで買ったポン・デ・リング。一番うまい。僕は一日中家にいると動きたくなって発狂しそうになるので、飽きたら近くのドトールに突撃しようと思います。